こんばんは、ゆりです。今日は公園に来ています。ライトアップされて木々が光に映えます。雰囲気がとてもいいです。ここは日本？もちろんここは香港で南林ユンチという政府管轄の公園です。入場料は無料。唐の時代、中国山西省の庭園をモデルに中国の伝統的な造園技術や景観を取り入れた庭園です。園内には立派な木々や石などが配置されていますが、2003年に建設、2006年に公開された比較的新しい公園です。調和の取れた雰囲気の中、心身ともに浄化でき、悠然たる気持ちで天地万物の息遣いが感じられる公園となるよう設計されています。園内には小さな博物館的なものが2つあり、こちらは唐の時代の釘を使わず木を組んで建てる建築構造を説明している博物館。もう一つは中国で採れた観賞用の石を展示して説明している博物館です。外には盆栽も展示されています。こちらは直植えの大きな羅漢巻、水平に向けて枝を下げていく半圏外型というスタイルに作られています。奥のビルが夕日に染まります。だいぶ日が暮れてきました。こちらの東風の長屋には売店や飲食店が入っています。続いてこちら手前の緑のところが精進料理を楽しめるレストランです。園の奥の方に進むと池が出てきました。奥の高層マンションとの対比が何とも香港らしいです。日が暮れてきたのでライトアップが始まりました。池にはたくさんの錦鯉が泳いでいます。奥に見えるのが吾妻屋橋、そして小茶社と呼ばれている建物です。小茶社では点心やお茶を楽しむことができますが、この日はもうすでに営業時間を終えていました。あの長い回廊、とても美しいです。日が暮れたので園内の水やりが始まりました。この公園の最寄り駅はダイヤモンドヒル。奥に駅直結のショッピングモール、ハリウッドプラザが見えます。金木犀、キュウリ花、岩礁花など香り高い木に囲まれているこちらの建物が公開券、セミナーや展覧会、演奏会などが催される建物です。歩き始めた時はあんなに明るかったのに、だいぶ日が暮れてきました。少し映像の光が不安定です。それではお待たせしました。こちらが香港の金閣寺、円満閣です。奥
奥の白い団地との対比がたまりません。屋根の上には8つの石で囲まれた水晶が飾られています。こちらは池の反対側からの眺めです。園内を一周し、歩き始めの位置に戻ってきました。中央の大きな木は園内で一番古い羅漢巻、隣の大きな石は約100トンの耐火災玉石です。すっかり暗くなりました。こちら夜は9時まで開園していますので、暑い夏になっても夜遊びに来てはいかがでしょうか。それでは八銀ゆりでした。